皆さんこんにちは、ミニッツ開発リーダーの岩崎です。今日はですね、ミニッツ MR03 エボシリーズの写真にですね、標準装着されているこのボールデフですね、昔はこれオプションだったんですけど、最近V あたりからですね、標準装備になってますけど、このボールデフの、役割と調整の仕方を、ご紹介したいと思います。というのもですね、割とこのエボシリーズをですね、初めて買われた方で、このボールデフっていうのがよく分かってないと。あとは、取説に調整の仕方とか書いてあるんですけど、実際どうやって調整したらいいか分からないという問い合わせをとかですね、ちょいちょい聞きます。サーキットなんかでもですね、割とこのボールデフってどういうふうに調整したらいいんですかとか、多少ですね、そうやって問い合わせいただきますんで、ちょっとですね、今日は基本的なそのボールデフの、調整をご紹介したいと思います。そもそもですね、このボールデフっていうのは、標準の、もともとボールデフじゃない中にギアが入っているギアデフっていうのがあるんですけど、ギアデフに置き換わるものとして、このボールデファレンシャルっていうのがオプション設定されていたんですけれども、エボシリーズなんかは標準でついています。で、そもそもですね、そのデフギアっていうのは、実写もそうなんですけど、この左右のですね、タイヤの回転差を生んで、より曲がりやすくするためについているのが、デファレンシャルという構造になります。これはですね、こういうふうに車が曲がっていったときにですね、こっちとこっちのタイヤにこう回転差が生じないと曲がれないんですよ、車って。実際こう同じ距離でこう曲がろうとすると、どんどんこう外側にこう行ってですね、大きい弧を描くというか、そうですね、曲がれないんですよ、極端な話。それをこの左右の回転差を生むことで、曲がりやすくしているのがデファレンシャルということになります。ただですね、ミニッツなんかも、よりこのサーキットなんか行ってスピードレンジが高くなっていくとですね、ちょっとこの内側のタイヤの設置がちょっとこう不足気味になったときに、デフのままだと、こう、内輪差が生じるんですけども、内側のホイールがですね、空転しやすくなるんですね。その時に、外側のタイヤに駆動力が伝わらなくてですね、車が加速しないという現象が起きます。これは実際の車とかも実車もそうなんですけれども、そこで登場したのが、もともとこの回転差を発生させるデファレンシャルの機能を、制限するということで、作動制限装置というか、そういう感じのもので、実車でいうとLSD というものがあるんですけど、あれはですね、この左右の回転差を生むスリップさせるのを、制限させるデファレンシャルということで、リミテッドスリップドデファレンシャルの略で LSD なんですけども、それと同じような効果を持たせようというのが、このボールデフというものになります。なので、よりですね、速度が上がって、コーナーの立ち上がりで、ちょっと内輪が空転気味で、ちょっとデフがこう、なんつうんですかね、空転してるような音がするとかですね、握ってるのになかなか車が加速しないとかですね、そういう場合はですね、かなり有効です。で、シャシセット買われた時に標準でついてるんですけども、実際は、本当売られてる状態で走らせても、問題が出ないようにはなってます。もちろん。一切調整をしないでも普通に走れる状態にはありますけれども、もともとですね、調整することが前提になりますので、調整することで、ご自分の好みの効き具合を得ることができます。でもちろん、なんていうんですかね、抵抗になりますんで、かなり遅いモーターですね。ブラシレスでいうと緑のモーターとか一番出力が弱いんですけど、出力が弱いモーターの時にこのデファレンシャルをすごい強くすると結構パワーが食われます。なので、あまりこのパワー系が強くない場合はですね、デファレンシャルは少し緩めの方が走らせやすいです。で、実際そこまで駆動力も高くないので、スリップするほどの駆動力を生まないということで、
大体そのモーターのパワーに合わせてデフの効きっていうのは、基本的には強くしていくというのが、セオリーということになります。で、実際の調整の仕方なんですけど、ボールデファレンシャル、パーツで買っていただいても、シャシーセットで買っていただいてもですね、こういうのが、入ってます。L 字型のこれ丸棒なんですけど、これ一応ボールデフ用の専用の工具なんですけど、なかったらですね、これに近い、細さの、ピンセットの先とかでもできますけれども、いずれにしてもですね、ここにアジャストナットというのがあります。この、アルマイトの削ってあるシルバーのこれですね。これにちょっといくつか穴が開いてるんですけど、回していただくと、この穴にこれを差し込んで、調整するということになります。ここで、ボールデフなんですけど、まずご自分の今組まれているシャシーをですね、ちょっとこのようにスパーを押さえていただいて、スパーを手で押さえていただいて、ここを回します。この時に、当然こっちを右に回すと、こっちは反対側に回って、これで正常なんですが、この時にですね、すでにちょっとこの指というか回した時にですね、ゴリゴリするような感覚が少しでもある場合はですね、締めすぎです。締めてないのにゴリゴリしてる場合はですね、ちょっとそれはかなり走行が、加算できて、中のそのボールとそのデフプレッシャープレートですね、中に入っているそのボールと、接しているプレッシャープレートのところがですね、ちょっとグリスが切れているとか、ゴミが入っているとか、ちょっと走行がかさんだことによって、本来の性能が発揮されてない状況です。基本的にはここが、普通に何の抵抗もなくスルスル回るぐらいまでは、最初に緩めます。ここにですね、先ほど言ったように刺していただいて、こっちをですね、基本的にはネジになってますんで、これを緩める方向なので、実際タイヤを回して行いますんで、これを固定した状態でタイヤを、こっち側に回します。タイヤを右に回すと、このアジャストナットは左に回ることになりますので、緩む方向です。なので、一番最初はですね、ここがスルスルになるまで、緩めます。その状況からですね、また、ここを押さえていただいて、スルスルの状態をまず作ってからですね。で、次に、先ほどの手順とは逆で、これを入れていただいてですね、今度は逆にタイヤをですね、こっち側ですね、左方向に回します。そうすると、ここがアジャストナットが締まっていくので、プレッシャープレートと、ボール内では潰していく方向ですね、きつくなっていく方向に調整されます。それをですね、ちょっとずつ調整していきます。目安としては、もう本当にスルスルの状況の場合はですね、8分の1ずつ、8分の1回転ずつぐらいからですね、締めていくと、いいかなと思います。8分の1ずつぐらい締めていって、ちょっとスルスルのところから抵抗が出てきたなっていうところはですね、一回止めていただいて、次にですね、スパーと、こちら側のタイヤを一緒に押さえます。このように。そして、こっち側のタイヤをちょっと回してみます。回そうとしたときに、簡単にほとんど力なくスルって回っちゃうときは、まだデフは緩いです。かなり緩い状態ですね。ここの状態がですね、これが結構、どのぐらいかが分かんないという目安だと思うんですけど、ここがですね、簡単にスルッと回っちゃう場合は、もうかなり滑ってる状況ですね。ここがですね、結構そこそこ力を入れても回らない。結構グッとやった時に回るっていうぐらいがいい感じなんですね。ここを押さえた状態であんまりここがスルスルに回っちゃうのはもう本当に緩いです。ある程度ここを動かないようにした状況がデフが効いているという状況になります。ただ第一条件としてここは必ずスルスルが条件です。なので一番最大限ボールデフが効果を発揮するのはここがゴリゴリになる直前ですね。ここに抵抗感が出るか出ないかのところまでは締めていただくっていうのが、
そのデフが持っている最大限の効果を生み出すところですね。もちろんゴリゴリが出ても締めていけば締めていくほどきつくはなるんですけど、それだと、かなりちょっと動きが悪いので、まず第一条件としてはこのスパーを抑えてこう回した時にスルスル動くことっていうのが第一条件ですね。この時点で結構緩いのにここがゴリゴリしている場合はもう一回分解して、オーバーホールを行っていただくことになります。ちょっとオーバーホールはですね、また別の機会にご紹介したいと思いますけれども、デフが正常な状況ということを前提にした上で、まずはスパを押さえていただいて、ここがこうスルスル動く状況ですね。そして、ちょっとずつ締めていった上で、ここをこうタイヤとスパを両方押さえていただいて、こう回して、このロックするところですね。簡単にグッと回らないところまで、ちょっとずつ締め込んでいくっていう。で、締めたらまた、スパを押さえてここを確認すると。とにかくここがスルスルに動くことがまず第一条件ですね。なので、スルスルに動いて、かつここを押さえて回したときに簡単には回らないというところが、最大限効かせるところになります。あとはですね、ちょっと走らせて、ご自分の好みのところを探すっていうところですね。先ほども言いましたけど、この青いモーターとか緑のモーターの場合はそんなにモーターの出力が大きくないので、目いっぱい効かせなくてもそんなに簡単にスリップしませんので、あとはですね、多少なんつうんですかね、車が前に進む緩めで調整する方が走らせやすいのは走らせやすいです。なので、ちょっとその締めたところからですね、自分で走らせてみて、自分がやってみてこれでいいなと思えばいいんですけど、ちょっと走らせづらいなと思ったらまたちょっとですね、緩めるとかですね。緩めていく方向だと16分の1回転ずつぐらいちょっとずつ緩めていくのがいいかなと。ただきつめか緩めかがどっちかが自分の好みかわからないという場合は、大きく振ってやってみるのがいいかなと思います。それでもまずはもう本当にここがスルスル回るというのが第一条件になります。そんな感じでですね、まず、ボールデフの、調整の仕方っていうのをご紹介しましたけども、結構これがもう本当にどこまで締めていいか分かんないとかですね、結構聞きますので、まずはちょっとその、最大限聞くところを覚えていただいてやってみるといいかなと思います。だいたいサーキットなんかで聞くと、見せてもらうとゴリゴリになって締めすぎになってるか、もう緩くて全然効いてないかっていう方が多いです。ただ出荷招待で使っていただく分には、大丈夫です。緩すぎるということはないですね。ただそれも走らせていって馴染んできたりですね、あとはハイパワーのモーターで一回ギュッと回しちゃうと、ちょっと滑り気味にはなったりしますので、やっぱりどちらにしろどっかでは調整は必要になりますんで、ちょっとこの調整をですね、ボールデフの調整っていうのを覚えていただくと、また一つですね、セッティングの幅が広がるんじゃないかなと思います。はい。そんな感じでですね、今日はこの MR03 系の、このボールデフのセッティングのお話をしました。ちょっとそのデフのオーバーホールの話に関してはですね、またちょっと分解もありますし、そこそこ作業がありますので、また別の機会にご紹介したいと思います。はい、ちょっと今日は長くなってしまいましたけども、ボールデフの、ボールデフとは何ぞやというものの説明と、実際の調整の仕方をご紹介いたしました。